もし一度乗ったら死ぬまで降りられないバスがあったとしたら、2012年12月16日インドニューデリープショプビハール。その日私はボーイフレンドのアブニンドラとショッピングモールへ映画を見に行きました。映画はすごく面白くて、アブニンドラは相変わらず優しくて、すごく充実した時間を過ごしていたんです。でもそれは私たちが帰り道でバスを待っていた時のこと。ムルニカ地区に行きますか？ああもちろん。笑顔で応じた乗務員に私たちは何の疑いもなくそのバスへ乗り込みました。そう、これが間違いの始まりだったんです。うわ、荒っぽい運転するな。乗車すると同時に荒々しく揺れ始めた車体に私たちは慌てて席へ着きました。しかもそのバスはなぜか私たちの目的地とは全く違う方向へ走り出したんです。おい、ムルニカ地区に行くんじゃないのか？アブニンドラはすでにひどく取り乱していましたが、おかしいのはそれだけではありません。この人たちなんか変。私たちの他にバスに乗っていたのは運転手と乗務員、そして乗客4人。その全員がニヤニヤといやらしい目つきでこちらを見ているんです。そう、このバスに乗っている私たち以外の人間は全員凶悪犯罪者だったんです。犯罪者だらけのバスに迷い込んでしまった悲運なカップ。2人を襲った恐怖体験の全貌とは。事件を通して見えてきたのは、誰もが怒りを覚えずにはいられない男たちの女性に対する醜い偏見だったんです。おそす。最近自炊の比率上げてるよ、ケンちゃんです。今年の目標は自炊の比率を上げることです。ヤミヤミコです。ついになくなったんだね、言うことがね。かぶせに来ても、あなたもっとなんかやりたいことあったんじゃない？筋トレは筋トレ。筋トレはもうすでに始めてます。あ、始めてるの？結果出るように頑張りたいと思うんですけど、一緒に行きましょうか。私も、はい、もっと大きくなっちゃうじゃん。本日ご紹介するのは、絶望的な状況下に直面した時あなたならどうするということでですね、インドのあるカップルについてお話ししたいと思うんですけど、このカップル犯罪者集団のバスに乗り合わせてしまったというのです。バスなんてさ、密室も同然じゃない。しかも犯罪者集団なわけでしょ、もう逃げ場なんてないわよそんなの。そして何より恐ろしいのが、このバス、普通のバスのふりをして2人の元に近づいてくるんです。この動画に関しては皆様に頭の中でどうするんだろうってシミュレーションして見ていただきたいんですよ。動画を見ながら自分だったらこうするよっていうのをぜひね、コメントで教えていただけると、後から見た人もあ、こういう方法で防げるんだとかね、いろいろ考えられると思うので、みんなで一緒に考えていければと思います。乗ってはいけなかった。2012年12月16日、今回の舞台はインドの首都ニューデリー。今日の映画とっても面白かった。楽しそうに笑い合いながらショッピングモールを後にしたのは20代の若いカップル、理学療法実習生のジョティ・シンとそのボーイフレンド、アブニンドラ・プラタプ・パンディでした。ショッピングモール内の映画館で 3D 冒険映画を堪能した2人は、映画の興奮も冷めやらぬ中、まだまだ遊び足りない様子。しかしすでに辺りは暗く、店も閉まり始める時間となっていました。あまり遅くなるといけない、帰りのバスを探そう。ジョティに夜道を歩かせたくなかった恋人のアブニンドラは、そう言うと約7キロ先の地元ムルニカ地区までのバスを探します。すると間もなくして2人の前に停車したのは白い車体の個人バス。このバスはムルニカへ行きますか？ああ、もちろん。乗務員がそう答えると、2人は特に何も気にせずバスへ乗り込みました。次の瞬間、乗務員がドアを閉めると同時に猛スピードで走り出したバス。反動で転びそうになった恋人ジョティをアブニンドラは慌てて支えます。すると二人を冷やかすかのように口笛を吹き、ジロジロと視線を向けてくる乗客たち。バスにはジョティとアブニンドラのほか、運転手と乗務員4人の乗客が乗っていましたが、なぜかその全員がいやらしい目つきで二人を見ているんです。これってもう乗客も全員グルなんでしょう？残念ながらね、そうなんですよ。何ですか、あまりジロジロ見ないでください。アブニンドラはジョティを背後にかばうようにして叫びますが、乗客たちが聞く耳を持つはずもありません。こんな時間に二人で何してたんだよ。いいことに決まってんだろ。ジョティは自分たちを嘲笑する乗客に怯え、その身を震わせますが、地元ムルニカまでバスは20分。ちょっとの辛抱よ、アブニンドラもいてくれるし大丈夫。下品なヤジが飛ばされる中、ジョティは必死にそう言い聞かせていました。しかしある時点で彼女は自分のその考えが甘かったことを悟るんです。ねえアブニンドラ、このバスムルニカとは全然違う方向に走ってる。乗り合わせた全員が若いカップルを恐怖のどん底に陥れようとしているかのようなこのバス、その正体は果たして。
時は遡り、ジョティとアブニンドラがバスへ乗り込む数時間前のこと。デリー市内の飲食店では6人の男たちが酒を飲み交わしていました。彼らはすでにすっかり酔いが回っている様子。そんな浮かれた雰囲気の中、男のうちの一人がこんなことを言い出します。そろそろお楽しみの時間じゃないかなあ兄貴。そうだな、そろそろ行くか。兄貴と呼ばれたその男はラム・シン。後にジョティたちカップルが乗ることになる個人バスを管理している運転手でした。そしてお楽しみという意味深な言葉を口にしたのは彼の弟ムケーシュ。その他4人の飲み仲間たちにとってもこのお楽しみの時間はおなじみのものとなっていました。兄貴、あいつにしよう。バスを運転していた兄ラムに向かいそう促したムケーシュ。彼の指差す先にはバス停に立つ一人の男性の姿が。ラムはにやりと笑うと男性の前にゆっくりとバスを停車させた。乗るか、寝るプレイス行きだ。ああ頼むよ。そう言うと男性は疑うこともなくバスへ乗車。そしてそれはバスが街中をしばらく走った頃のこと。そろそろだな。バックミラーでチラチラと男性の様子を確認していたラムは弟のムケーシュにアイコンタクトを送る。同時に強くアクセルを踏み込んだラム。なんだ?急にスピードを上げたバスに男性が驚いた次の瞬間。うわぁ!背後から男性に忍び寄った弟ムケーシュは隠し持っていた鉄パイプでその後頭部を殴打。衝撃で床に転がった男性は突如襲った痛みと激しく揺れる車体に身動きを取れずにいた。金目のものを置いていけ。財布も携帯も全部だ。ムケーシュと仲間の男たちは転んでしまった男性を取り囲み何度となく暴行を加える。命の危険を感じた男性は言われた通りに金目のものを差し出すほかなかった。バスに乗っていた6人は男性から現金を強奪すると用済みになった彼を道路に放り出してしまいます。放り出された男性は怪我をした体を引きずりすぐさま警察に強盗被害を通報。しかし被害に遭われた場所は私たちの管轄ではありません。その地区の警察署へ届けてください。なんと警察はそう言って無形師たちの犯行に一切対応しなかったんです。一方無形師たちは次のターゲットを求めまたバスを走らせていました。あの野郎しけてんな。こんなんじゃ遊ぶ金にもなんねえよ。そう、男性はそれほど現金を持ち合わせていなかったため6人は満足できず、こうして犯罪者集団を乗せたそのバスは映画を見終わったジョティとアブニンドラの元へ向かうことになったんです。こうして犯罪者集団のバスに乗ってしまったジョティたち。この動画をご覧の皆さん、もし彼らと同じように犯人に取り囲まれてしまったらどうしますか？もうこれもめちゃくちゃ難しいんだけど、これ下手に抵抗とかしちゃうとさ、余計にもうめちゃくちゃに暴行されそうな気もするし、無事に済むんだったらお金を渡してね、後から警察に通報するだとかなりそうな気がする。私だったらジョティとアブニンドラはここからどのように行動するんでしょうか。強き女性。バスに乗車して間もなく行き先がそれていることに気がついたアブニンドラは運転手を激しく問い詰めていました。ムルニカ行きのバスだって言ったじゃないか。もうここでいいから降ろしてくれ。しかしそもそも強盗目的で走っていたこのバスの面々が彼の言葉に耳を貸すはずもありません。あんまり生意気な口を聞かない方が身のためだぜ。そう口にした乗務員のムケーシュの手には鉄パイプが。ムケーシュは騒ぎ出したアブニンドラに近寄ると先ほど強盗した男性と同じように彼のことを何度となく殴りつけました。やめて。悲痛に叫ぶジョティを意にも返さず恋人のアブニンドラを殴り続ける男たち。そしてアブニンドラが気を失いその場に倒れると男たちは彼の体を縄で縛り車内の後方へ転がします。本当のお楽しみはここからだな。男たちの視線は一人になったジョティへと一心に向けられていました。こんなこと絶対に許されないわ。ボロボロになるまで殴打された恋人を前にジョティは激しく憤っていた。男たちはニヤついた表情でジョティを取り囲んでいたが、怒りに震える彼女がその状況に屈することはなかった。何するの？やめて。男たちはこぞってジョティの体へ手を伸ばすが、彼女は服を引きちぎられながらも必死に抵抗していた。暴れるな、クソ女。あくまで反抗的な態度を示すジョティに男たちはついに彼女の顔を殴り始めてしまう。しかしそれでもジョティが言いなりになることはなかった。彼女は自分の腕を押さえつけていたその男の手を思い切り噛みちぎった。絶対にあんたたちの好きにはさせない。ジョティがはっきりと告げると男たちはますます逆上。調子に乗りやがって。錆びた鉄パイプを手に取りジョティの足を思い切り開かせた。やばすぎるわよ。そうですね、もうここからの犯行内容は YouTube 的にも言えないような内容になってるんですよ。
その日の午後9時頃、ニューデリー、マヒパルプルの高速道路脇の空き地には、力なく横たわる二人の人影が。お願いします。助けてください。そう、あの後自分では動けなくなるほどに痛めつけられたジョティとアブニンドラは、この空き地に放り出され、道行く人々に助けを求めていました。しかし、彼らの姿を見ても、手を差し伸べる通行人は誰一人いません。彼らは恐ろしくて、二人に近寄れなかったのでしょう。なぜなら、その場に横たわっている二人は、全裸で血まみれの状態だったから。結局警察が駆けつけたのはジョティとアブニンドラが降ろされてから40分も後のこと。大変だ、近くのホテルからシーツをもらってこい。巨大な血だまりの中の2人の姿に警察は動揺を隠しきれずにいました。その後病院へ搬送されたジョティとアブニンドラ、このうち彼氏のアブニンドラは両手足を骨折していたものの、治療すれば問題なく日常生活に戻れるように思われました。問題はジョティの方。ジョティの容態を確認した医師は彼女の家族に向かい、落胆した様子でこう告げました。彼女はたとえ一命を取り留めたとしても、もう一生食事ができません。いくらなんでも残酷すぎるわよ本当に。彼氏とさ映画を見に行っただけよ。そんな彼女がなんでこんな目に遭わないといけないわけよ。自分だったらどうすんのかなと思いつつも、現実世界にこんなひどい目に遭った人がいると思うと本当につくづく人間って怖いなと思うんですけど、ここでねジョティは心身ともにボロボロになってはいたんですけど、生きる希望を強く持ち続けたんです。未来への希望。鉄パイプで的暴行を加えられたジョティの下腹部はもはやズタズタの状態。体から引きずり出された臓器はその大部分が失われ、もはや消化器官の役目を果たせるものではありませんでした。病院は引き続き懸命の治療を行いながら被害情報を政府にも共有。治療委員会が設立され、政府から声がかかった能力のある医師がジョティの元へ集結します。ただこの時にはジョティは敗血症を発症しており、事態はより深刻化していました。敗血症って聞いたことはあるんだけど、何そんなにヤバい症状なわけ？下手すれば亡くなってしまうような危険な状態なんです。というわけで本日のメトラーキーワード、敗血症について。敗血症とは傷口などから侵入した細菌に感染し、心臓、肺、腎臓など命に関わる重要な臓器に機能低下が生じている状態。その症状は発熱、体の痛みや不快感、意識低下、息切れや脈拍の乱れなど、感染を食い止められず重症化すると敗血症性ショックを引き起こし死亡率が跳ね上がります。敗血症は手術後など衛生面に注意を払った傷口からでも発症することのある症状。不衛生な鉄パイプで内臓を傷つけられたジョティが敗血症を患うのは至極当然のことに思われました。治療委員会が設立された直後はジョティの敗血症の症状はどうにか抑えられており、筆談での意思疎通が可能な状態。一刻を争う状況の中でジョティは母親へ向けこんな手紙を綴っていました。お母さん、私生きていたい。そんな中、事件から10日後の12月26日、インド政府はジョティをシンガポールのマウントエリザベス病院へ移送することを閣議決定。マウントエリザベス病院は国内外から大勢の患者が訪れる多臓器移植の専門病院。政府は複数の臓器を損傷したジョティをもはや通常の病院の治療で救うことはできないと判断したんです。そしてジョティ自身、生きたいという明確な希望を持ってシンガポールのフライトに臨みました。しかし結果としてこの判断が報われることはありませんでした。ジョティは長距離のフライトに耐えられず上空で意識を失い、現地の病院へ到着してもとうとう目を覚ますことはなかったんです。必死で生きたいってもがいてたのにダメだったって本当に悲しすぎる。強盗目的なんだったらここまでする必要なかったじゃない。本当に残酷すぎるわよ。インドの方々も含めてユミコさんのように怒りを持つ人ってのは結構いるんですけど、一方で男たちの犯行がここまで行き過ぎてしまった理由として、この国にはびこる女性蔑視の風潮っていうのが根本の原因なんです。これは事件後、警察は特別捜査班を設置し、6人組の犯人を瞬く間に特定、逮捕します。そして、この時の警察のコメントが、人々のさらなる反響を呼ぶことになるんです。迅速に法的対処を行います。おそらく、無期懲役になるかと。きっと、メトラの皆さんの中にも、無期懲役の判決は軽すぎると感じられた方がいるはず。同じ理由で、警察の発表に怒りをあらわにする人が続出したんです。実は、インドにおいて、豪華罪に無期懲役より重い刑が下されることは、過去の判例からは考えにくいこと。しかし、拷問としか思えない残虐な犯行でジョティを死に至らしめた犯人のことを世間が許すはずはないんです。彼女の死後、人々はろうそくを持ち、黒いドレスを着て街頭に並び、犯人に厳罰を求めるデモ活動を展開。活動はインド国内にとどまらず、アジア全土、全世界へと広がっていきました。激しい抗議が行われる状況を受け、バスの運転手だった主犯のラムはプレッシャーに耐えきれず拘置所内で自殺。判決を受けるのは残りの男たちのうち成人していた4人だけになりました。そしてこの裁判での弁護人の主張に人々はさらに耳を疑うことに。暴行の責任は被害者にあります。
そもそも未婚の若いカップルが夜道を歩くべきではありませんでした。それに男性が女性を守る義務も怠っています。悪いのは被害者です。弁護人のこの主張が報道されると世間では激しい非難が巻き起こりますが、犯人たちは反省することもなく判決が出るまで身勝手な主張を繰り返します。しかしその言い分が通るはずもないことはもはや明白。事件から約1年後の2013年9月、裁判にかけられた4人全員が死刑判決になりました。判決を下された際も彼らは被害者を口汚く罵り、裁判官や傍聴席へ命乞いをする始末。このようにジョティの事件は裁判を通しインドにはびこる女性蔑視の風潮を浮き彫りにしたんです。2013年12月、ジョティの家族は著名な起業家と協力し、被害を経験した女性が適切に法的支援を受けられる団体を設立。団体名はニルバヤートラスト。実はインドではレイプ被害者を実名報道しない原則があり、家族が本名を公表するまでジョティはニルバヤーという仮名で呼ばれていました。ニルバヤーとはヒンディー語で恐れを知らないという意味。卑劣な犯人に囲まれても勇敢に抵抗し最後まで生きようとしたジョティへの敬意が込められた呼び名だったんです。いつかその名前に込められた願いが報われ、犯罪が撲滅される未来が少しでも早く訪れることを願います。